皆さんこんにちは、アイジュンです。この動画にお立ち寄りいただきありがとうございます。今日は夢についてお話ししようと思います。皆さん最近夢を見ましたか？夢ってスピリチュアル的に言うといろんな意味があってですね、実はこんなことを表していたとか、こんな意味があったっていうのを今日はお話ししたいと思います。私はもともとそんなに夢を見るタイプではないんですけども、ここ最近はなんかちょっと眠りが浅かったのか、何日か続けて夢を見たんですね。で、その夢っていうのが結構衝撃的で、私の母が出てきまして、子供が3人いるんですけど、私を含めて、私が長女で弟と妹と3人いるんですけども、その子供たちにすごい怒ってるんですね。で、内容はちょっと言えないんですけど、不満というか、私たち子供たちに対する、もっとこうしてほしいじゃないけど、なんかそういう不満を言ってる。で、結構怒っていたんですよ。すごくだからそれが衝撃で、朝起きてもすごく鮮明に覚えていて、なんかそんな風に実は思ってたのかなとか、ちょっといろいろ考えてしまって、で、後日母に電話する機会があって、聞いてみたんですよ。実はこういう夢を見てねっていう話をしたら、実際笑いながら話してたんですけど、やっぱり本音の部分でちょっとそういうところはあるかもっていうことを言っていたんですね。だから、なんかこの夢を通して、そのテレパシーじゃないけど、その母が思っていることを伝えてきたりすることもあるのかなって。テレパシーでこの相手の本音を伝えてくる、いわゆるメッセージっていう形で伝えてくることもあるのかなと思いました。あとはですね、これは結構前の話なんですけど、夢の中で死んだおじいちゃんに会ったことがあります。その夢を見たのはおじいちゃんが亡くなってから半年後ぐらいだったんですけど、弟と一緒に遊んでいて、おじいちゃんが急に扉の向こうから出てきてですね。で、なんか喋ってるんです。で、内容まではちょっと覚えていないんですけど、すごくあったかい言葉をもらった、なんか優しい感じのエネルギーだったのを覚えています。言葉はわからないんだけど、その映像はすごく鮮明に残ってるんですね。あとはですね、なんか現代とは全く違う世界にいて、すっごく綺麗なんですよ。すべてが輝いているというか、もう緑もキラキラしていて、すごく綺麗な水があって、海なのか湖なのかすごく大きな海辺みたいなところにいるんですね。色とりどりの花とか、神殿みたいなのもあったりして、そういう世界にいるんですよ。それで私と子供2人がいて3人で一緒にいるんですけれども、すごく楽しく暮らしていたらですね、なんか急に水が、海なのか湖なのかわからないけど、その水が急に地割れじゃないけどゴゴゴゴって動き出して、水でどんどんこの神殿とかも全部覆われていくんですよ、陸地の方が。で、もう沈んでしまう、どうしようっていう風になって、で、結局、最後は空に、なんか空飛ぶ、なんだろうな、床みたいなちょっと三角形のガラスの破片みたいなやつがあって、それに乗って上の方に天に行くことができたので、それでその沈むのは免れたんですね。なんかそういった不思議な夢とか結構でも鮮明に覚えてるんですよ、その情景とかを。で、後でネットで調べたら、なんかレムリアとかっていう世界があったみたいで、実際に海に沈んだっていう、もしかしたらその時のことを夢で見たのかなと思ったりしました。すごく不思議な感じでした。どれもなんかありえない世界なんだけれども、鮮明にすごく覚えてるんですね。で、これは、いわゆるスピリチュアル的に言う
トリップっていうことらしいんですけど、人は眠るといろんな世界、パラレルを行き来するらしいんですよ。前世とか未来とかあの世とか、いろんな世界にこう行ったり来たりするらしいんですね。だから亡くなった人に会うこともあるし、まだ現代では出会ったことがない未来の人に出会うこともあったりするらしいんですね。あとはちょっと怖い夢で言うと、暗い階段があってですね、永遠にずっとこう螺旋状になってる階段なんですよ。で、大きな雲が下から追いかけてくるんです。で、この階段も薄暗くって暗い中ですね、なんかもう本当にこう逃げたくても逃げられないみたいな、そんな怖い夢を見ることがありました。その頃はちょっとやっぱり自分でもいろんなストレスを抱えていて、精神的にも少し追い込まれた時期でもあったので、自分自身の不安定な感情とか思いを象徴している感情の癖を表しているのかなというふうに思います。こういう感じで皆さんもいろんな夢を見ると思うんですけれども、例えば私の例で言ったら、母が夢に出てきて怒っているっていう夢だったとしたら、相手が出てきて感情をあらわにする夢ですよね。この場合はもしかしたら相手の本音にもっと気づきなさいっていうメッセージなのかなっていうふうに思う。自分のことばっかりではなく、もっとその母の気持ちを考えるべきなのかなとか、そういうことに気づく。あとはその夢の中で死んだおじいちゃんに会った話で言うと、なんかこう伝えたいことがあってでも伝えられなくて亡くなってしまった。で、その夢の中でおじいちゃんに伝えたいことを伝えて、おじいちゃんがそれに反応してくれた。それでその自分の気持ちを整理できるっていうこともあるだろうし、おじいちゃんが亡くなって悲しいっていうふうに心の底でやっぱり思っていて、現実世界ではいないんだけれども、ちゃんと私のそばにいるよっていうことを伝えてくれてたのかなっていうふうにも思うし、そうやって現実でできなかったことを夢の中で叶えるっていうこともあるのかなというふうに思います。あとはその暗い階段を大きな雲が追いかけてくるっていう夢は、その時はすごくストレスが溜まって追い込まれている状態だったので、もっと休みなさいよ、心も体も休めてしっかりと自分を取り戻しなさいよっていうことを教えてくれてるのかなというふうに思いました。こういう感じでですね、いろんな夢を見ることって自分の心の声を聞いたりとかですね、新たなその自分を発見するための手がかりが隠されていることが往々にしてあるのかなというふうに思います。スピリチュアルな意味で夢を見ることっていうのは、新たな気づきを得るための機会でもあるのかなというふうに思います。夢の意味に気づいて、その後の人生に役立てる。心のケアとか、その自己需要に努めることで、自分の成長にもつながると思うんです。夢だけに限らず、自分に起こるすべての出来事って必然だと思うんですよ。起こるべくして起こっている。だから見る夢にも意味があって、ちょっと怖い夢とか自分にとってあんまり良くない夢を見たら、最近ちょっと疲れてるのかな。そしたら少し休んで自分をいたわってあげようとか、あとは夢の中で出てきた人がこんなことを言っていた。もしかしたらもっとその人の気持ちに気づいてあげるべきだったのかなとか、そういうことを気づいてですね、それを解決するために行動を起こす。そうすることで自分の人生がより豊かにもっとハッピーになっていくんじゃないかなと思います。やっぱり気づくっていうことがすごく大事で、気づくっていうのはこの自分を客観視することができるっていうことだと思うんですよ。で、その自分っていうのはハイヤーセルフの自分でもあって、そのハイヤーセルフの自分とつながることで直感とか良い導きをもらうことができて、
より良い選択ができるようになるっていうことだと思うんですね。なので、夢を見るというのは自分の潜在意識からのいろんなメッセージだと思うので、ネットで検索するといろんなこの夢占いっていう形で、この夢を見たらこんな意味っていうのがたくさん出てくると思うので、そういったものをですね、参考にしながら、いろんなメッセージを受け取って、それをその後の人生に生かすことができたらいいのかなというふうに思います。夢占いは参考にしながらも、最終的には自分で判断して、自分で行動するっていうことが大事だと思います。今日の動画が皆さんの新たな気づきになったり、参考になれば嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。